ぱ塗りたてやからツヤツヤなところでやっぱり。でこの状態で昼1時間休憩して戻ってきた頃には乾いてると。で乾いた表面をちょっとまたペーパーで慣らして中研ぎっていう作業をして、で今度はグラデーション、この守ったところをかけないように、なおかつこのかけたところとかけてないところの境目を影のように動かしていくグラデーションでクリアになるときはこれ一個一個っていうイメージで、なんでこんなまどろっこしい塗り方する、いや1回で塗ったらいいやんっていう人もおると思うよ。でもちゃんとこの塗り方には理由があるんで、それは2回目塗ったときに説明します。じゃあ休憩しましょうか。はい。カメラマン部長にタッチ交代。はい。さっきの続き、昼1時間休憩挟んで、はい。中研ぎ1200番。これ。あ、でもいいです、別に。1000番、1200番、1500番。ここを当てたと、全体的に。で、さっきここマスキングして、はい。ベース、調色せずにデータで作った色をはい。こう塗って、はいマスキング剥がして、はいまあ、ペーパー当ててるんだけど、見てもらったら分かると思うけど、どう境目分かる？例えばこことここの色の誤差分かる？こことここは分かんないです。分からへんよね。はい。つまりどういうことかっていうと、やっぱり角度によっても色が変わるんですよね。はい。だからこういう角度をつくプレスラインを利用するっていうのはすごい効率的で、クリアにしても、カラーにしても。だからここは潔くこう切ってもらっていいですよ。で、なんでこれするかって、多少こことここの色違うけど、はい。こことここの色見てください。ここで切ってるんやけど、なんかあー、ちょっと。ここだけ見たらなんか黒いなって分かると思うんですよね。はい。こんな話。はい。だけどこうやって隠してやってるんだけど、あ、分かんないです。そういうことで、はい。こうやって何かで隠してしまえば、はい。もうこことここの色分かる？分かんないです。カメラで見てもらってる人も分かると思うけど、分からない。これぐらいのところまで持っていけるんですよ。ペーパー入れると。はい。で、さっきのはデータで作った色やからそんなに調色してないので、はい。多分ちょっと遠いはずなんですよ。で、さらに僕が今回作ったこの電車に余った色はい。はこれなんだけど、さっきとは違います。わー、すごい。違うっつってもほぼ一緒やねんけど、まあファールちょっと足したのと青ちょっと、青がデータに入ってなかったけど、はい。僕が目で見て青いなと思ったのでちょっと青紫、はいバイオレットブルーってやつをちょっとはい一滴二滴足したやつで、今から、お菓子剤っていうのを全体的に透明を塗って、はい。でこの調色したやつをはい。飛び石の部分もう一度塗ってグラデーションをかけていく。はい。でそうすることによって結局ドアがここに来るわけですよ。はい。だからドアとここの色が変わらないっていうことあですね。全部塗っちゃいいやんっていう人もいるけど、い全部塗るとやっぱ雰囲気ちょっと変わるんですよ。だから努力ちょっとしたっていうことで、それが終わったら、はい。クリア一緒に入れていくんで、はい。もうやりだしたら喋らずにいきますので、はい。もう一気に流れていきます。今1時なんで1時15分に終わらせたいんで。はい。動かし剤。
リットメリットあります。だからこのやり方やることによってミストでペーパー目が出たりとか、なんだろう、ムラが出たりとかする人もいてると思うんですよ。だから良し悪しです。慣れ、ぼかし剤をどれぐらいの量でどれぐらいのスピードで全体的に塗るのか、もしくはその塗らないとこだけ塗るのかとか、いろんな議論があると思うけど、僕はもう塗り切ります。で塗り切ってシンナーが抜ける瞬間を狙ってそこに入れる。そうするとペーパー目が出ない。で中途半端に塗ると境目がペーパー目出たりするので、僕の場合は塗り切ります。塗り切った方が安価で、塗り切ることによってのデメリットはない。本当にだからどんな時でもドアぼかす時もバンパーぼかす時も僕は全部塗ります。色を入れるとこももうぼかしていっちゃいます。その方がペーパー目が消えてくれるし楽です。大丈夫。ああ、すごい綺麗に。大丈夫。要はここら辺色かけてませんよっていう。はい。だから安心感もあるよね。お客さんにも説明できるし、ちゃんとはい。多少はちょっとかかってるけど、色が変わることはクリア。ブ部屋みたいになってるけど、馴染んでいく。はい。ここで調子乗って塗りすぎるとガラッといくんで、ちょっとクリアがかかりますね。
がっつり朝から雨で寒くて、部長見てもらったら分かるけど、もうジャンパー着ちゃってるんですよね、これ。寒い。昨日まで半袖やったのに、はい。このガラッと気温がドンって下がるときが結構難しい、ブースの気温ちょっと上げたり、でシンナーで調節するんやけど、やっぱり気温に合わせて硬化剤、シンナー、希釈率って変えるんですけど、いきなりゴロッと変えられるんで、あれみたいな。そうですね。だから遠慮がちでちょっと行った方がいいと思う。いつも通り行くともうダラーってされる。まあ、ここやってる人やったらね、明るいってなると思うけど。硬化資材もなんかちょっと変な色になったりします。黄色っぽい。はい、行きます。すごい綺麗にツヤ出ましたね。外した状態だと余計にね、パッと磨いてきてですよ。で、大体多分ね、見えるのってこの辺だけですわ。これ、逆さ向けて見えやすい方を上面にして塗ってるけど、サイドステップこうなるんで、ここにソイラつくから、ほぼ見えるのってこの辺りかな。全然分かるでしょ。OK メーカー。で、お客さん前に一回修理して細田君に塗ってもらって、うわ、色完璧やんって言ってくれてるんで、多分安心感はあると思います。というわけで、じゃあ、取り付けしたら、また取りますんで。あ、いや、タックン来た。タックンここ大丈夫か。どうした？あ、お客さん来た。ちょっと喋っとこう。カードをお持ちで。あ、OK。また見てね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。びっくりした急に。すいませんね。ほこりをつけちゃいましたね。なんとか。ちっちゃいのが。すごい難しかったですか？いや、全然。朝食。朝食？あ、まあ一回やってるもんだって。いや、全然やっててもなんか難しそうこの色。トランスポート。コーティング剤。コーティング剤。なるほど。まあ外した状態で塗るのが一番いいもんね。そうですね。塗りやすい。今回のコーティング剤はこちらですね。こちら G-ZOX リアルガラスコート。
ありがとね。